トリビアのずんだもんだ。宮城県は宮城、東京都は東京、大阪府は大阪、北海道は北海とは呼ばない。確かに。北海道はもともとが地方名だったため、都府県と同等の権限を持つ強制区画名となった後も道を切り離さずに馴染みのある北海道と呼ばれ続けてきたのだ。イギリスという国はない。イギリスや英国というのは日本語での通称で、正式名称は United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland。英語では UK などと訳されるのだ。タイの首都バンコクは日本や英語表記での通称で、正式名称はクルンテクマハナコンアモンラッタナコシマヒンタライッタヤマハリロックポットンパラトラチャタニブリロムドムラチャニウェイトマハズタンアモンピマンアワタンサキットサッカタティアリサノカムクラシット。お見事。ちなみにタイ国民は最初の部分だけを取ってクルンテークと呼んでいるのだ。へえ。